紅茶店の紅茶ですテーブル。はい、ということで皆様、今回はですね、風呂からお届けしているわけなんですけれども、早速今回の企画を発表していこうと思います。題して、グラチャレで12勝するまで風呂から上がれないロワイヤル、やっていこうと思っております。はい、まあね、結構過酷な企画がやってきてまいりました。もうルール説明は不要かなと思うんですけども、もう本当にもうその名の通り、今からねグラチャレ潜っていくんですけれども、そのグラチャレで12勝するまでこの風呂から上がれないというルールでやっていこうと思ってます。はい、で大体グラチャレって、まあ一発で12勝したとしても大体1時間ぐらいかかるんですよ。だから今から最低でも僕はまあ1時間ねこの湯船に浸かり続けることにはなるんですけど、もしですよ、もし全然クリアできなくて5周とか してもクリアできなかった場合、5時間ぐらい、もう5、6時間僕この湯船に浸かり続けることになるんで、まあ結構きついんじゃないかなと思ってます。で、あのまあもう一個ルールとして、トイレ休憩とか飲み物休憩もなしで行こうかなと。大丈夫か、ちょっと不安になる部分はあるんですけれども、はい、まあちょっとそういうルールでやっていこうかなっていうふうに思ってます。最悪なのは、あの11勝ぐらいで終わるパターンね。もう時間だけ使ったのにまた振り出しに戻る。どうせ負けるんだったら、もう1勝とか2勝で早めに負けちゃって、またね、もう何回でもやっていいっていうルールだから、そう、回転数は何回でもいいんですよ。グラチャリに潜ることは何回でもチャレンジ OK というルールなんで、最悪なのは10勝とか11勝で負けて、また0勝から振り出しに戻るっていうパターンが最悪だから、まあ、そうはならないようにやっていこうかなというふうに思ってます。で、使っていくデッキがこちら、使っていこうかなと思います。初めて使うんだけど、あの、この限界突破、グラチャリだと限界突破が使用できるということで、ちょっとこの初めて使うデッキなんですけど、やっていこうと思ってます。テーブル、レッツゴー、ちょっと大丈夫かな。あの、でですね、まあ結構長時間な戦いになると思うんで、風呂の温度を45度で設定してます。はい。その、冷めちゃうじゃないですか。その、なんだろう、2時間とか3時間やったら冷めちゃって水風呂になるのが怖いんで、この高めに温度設定してるんですけど、めちゃくちゃ暑いです。はい。もう今すでにですね、これ額に水かかってると思うんですけど、これ汗です。はい。汗がね、あの、全部あの、風呂のお湯とかじゃなくて、全部汗です。ちょっと、熱く炊きすぎた、ちょっと、先行きが不安になるんですけれども、さあ、ファイアボールは飛んでくる構えですが、まあ、いい感じのムーブである、OK。いやー、ちょっとぶっちゃ不安だよね。で、僕普段って、だいたい1時間ぐらい風呂入るんですよ。まあ、ずっと湯船に1時間ね、まあ、あの、風呂浸かり続けるわけではなくて、ちょっとちょこまか出たり入ったりを繰り返して1時間ぐらい入るんですよ。だからまあなんとか1時間で終えれれば、まあ普通の風呂とまあちょっと違うけど、過酷さは。こうやって喋ってるから、もうすでになんか心臓とかもちょっとドキドキしてんすよ。若干なんか動悸みたいな感じになっちゃってんすけど。まあでもまあ1時間で1周で終われれば、一発でクリアできれれば、まあ普通の風呂とまああんまり変わんないんですけど、もう2周目以降からもうちょっとやばい戦いになるんで、ちょっとこれ、ちょっとまずくない？入れちゃいちゃいまずいよね。しかしここナイト出して、確か限界突破行って、あの、3回に1回限界突破するから、早めにナイトをどんどん使っていきつつ、さあ、相手、あ、ファイアーボールこっち打ってくれないか、ちょっとファイアーボール枯渇でエリポンを置きたかったんですけど、さあちょっと待って、スパーキーきついな。普通にシンプルに、あ、これ捨てます。はい。しっかりと、しっかりと捨てていきながら形を作っていきたい。これ大丈夫か？ちょ、すでに熱いぞ。熱い、汗、額の汗見えますかこれ、はい。多分映ってると思うんですけど、これ全部汗です。やばいです、ちょっとこれ。いや、ちょっと早めに終わらせる必要あるんで、延長タイムとか入っちゃうと、あの、1試合3分で終わらせるのが理想ですね、はい。延長タイムとか入っちゃうとさ、そもそもきついっていう。3分でも、1試合3分計算で、まあ、1時間ぐらいで終わるかなっていう計算なんですよね。だから5分とかどんどん伸びてしまうと、若干のきつねもムーブであります。やばくない？大丈夫？ちょっとこれ。嫌な予感がしてきた。嫌な予感がしてきた。ちょ。待って、まずい。早速負けるって言ったら、ちょっと待ってくれよ。それは聞いてない。それはさすがに聞いてない。残り20秒。待って、やばくない？ちょっと。え、嘘。ちょっと待ってよ。ちょ、まずくない？まずくないこれ。早速負けるロワイヤル。え、鬼畜企画じゃないこれ。
いや、これやばい。あ、終わった終わった。ああ、ああ、ああ。ああ、ああ、ああ。いけるいける。まだいける。諦めんな。諦めんな、これなんだ。あらららららら。いけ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 。大丈夫かこれ。いや、ちょ、待てよ。0勝1敗になったってことは、これ試合捨てるわ。試合捨てて、もう一回振り出しから行くわ。うん。0勝3敗の状態から行った方がいい気がする。そう。何回でもチャレンジ OK ってルールを活かして、これちょっと試合捨てます。はい。だってさ、ねえ、これでなんかずっと1敗ついてて、最後その1敗が影響したら嫌じゃん。だからもう試合捨てます。グラチャで捨てます。はい、ということで、ちょっと今ですね、試合を捨ててきました。はい、グラチャで捨てまして、ちょっと振り出しから行こうと思ってます。すでにもう撮影から10分経過してるんですけど、ちょっともうすでにのぼせそうです。すでにのぼせそうなんで、大丈夫かっていうね、感じにはなるんですけども、まあ、特殊ルールなんでね。そうそうそう。特殊ルールだからね。そう、やり直しっていうことも可能だから。うん。グラチャどんどん回転させていくことが大事。そう。勝率よりもスピード感、回転数が大事になってくるんで、ちょっと待って、手汗もやばいんですよ。手汗でさ、画面に水滴がついて、カードが変なところに出ちゃいそうで、ちょっとそこもめっちゃ不安なんですけど。さあ、一旦ゴレちゃん出していきます。いやー、ちょっと初めて使うデッキだから、若干なんか、慣れてない感もあるかもしんないね。ちょっとまずいっすね。さあ、ここはしっかりゴレの形を作っていきながら、いや、ちょっと待って、これ結構過酷かもしれん。うん。この企画結構過酷説あるし、まあ、絶対ここは負けちゃいけない。だってこの試合捨てたとはいえ、今でも2分ぐらい無駄にしてるんですよ。2、3分その試合捨てるまでに時間かかってるんで、その間俺はずっと風呂に入ってることになるから、その間も、さあ、風呂に入ってることにはなるんで、さあ、いいよ、いい形が完成していく流れいいんじゃないですか。いや、でもなんか若干不安だな、若干不安あるが、相手ファイアボールで逆サイに裂いたんで、ここはポンプを立てていくと。いや、負けられないっていう思いは絶対相手よりも上だと思うんですよね。だって相手さすがに風呂つかりながらやってない人は、まあ、いるかもしんないけど、12勝するまで風呂つかる人はなかなかいないっしょ。さあ、これゴリちゃん出して、あの、一応言っておきます。あの、動画では3年ぶりのグラチャレになってます。皆さん、あの、3年ぶりのグラチャレで、あの、12勝する、結構過酷っすよ、この企画。うん。正直だって12時間後もまだ俺がここの湯船に浸かってる可能性ありますからね。はい。早くもなんか皮膚がシワシワになってきてる気がする。なんか若干足がもうすでにシワシワ、汗やばいなこれ。そこはしっかりちょっとこんな感じで、限界突破ちゃんだるいんでしっかり処理をしていきつつ、いいよ。あー待って、これ大丈夫か。大丈夫なのかこれは、さては。ちょっと若干不安ムーブでありますが、ライドラちゃんしっかり、ハマっていきながらさ、ゴリちゃん出して、ちょっと時間的にワッチャンやばいのか。さあ、ナイトちゃん出して、ランバーちゃん追加していきながらさ、形を作っていく。さ、しっかり形を作っていって、いいよ。さあ。殴りつつ、待って、やばくない？ちょ、ランバー。いやー、落としきれるか、これ。落としきれるのか、俺は。さては。頑張れ。いやー、不安だぞ。逆サイド入ってる。落としきれれば、落としきってくれ。落としきれ。やれ。あ、落としきった。あ、OK、OK、これで一気に形勢逆転いたしまして。さあ、ランバちゃん出しつつ、いいよ。さあ、形勢逆転上がるよ。いや、限界突破ないと強いな。初めて使ったんですよ。僕、限界突破、普通の方では持ってないんで、初めて使ったんですけど、めっちゃ強い気がするぞ。だって、もう、逆サイ794まで削ってるから、限界突破だけで。いや、3コストでこれはやばいな。さあ、これしっかりゴーレムの形を作って、あとはちょっと一旦ここで若干の防衛をしつつ、OK! グッドゲーム。決めていく。いやー、よかった。ちょっと、2連敗したらちょっとどうなることやと思ったけど、OK。さあ、ちょっとこっからはちょっと集中してね、カットはしないんで、早送りでお届けするんですけど、ガチで僕やらせとか、そういうの、一切しないチャンネルなんで、ガチでこれ湯船に使ってます。なんで、早送りのシーンもね、
ちょっともしゴーチャンネル裏ではちょっとカットして出てんじゃないのって思ってる方はぜひとも早送りのシーンをね、巻き戻しして、遅戻しして再生してください。はい、ガチでずっと使ってます。さあよろしくお願いします。いやちょっとすでに熱い、ちょっとすでに熱い。大丈夫かこれ、汗がもう目に入るからさ、やりづらさはある。オッケー、キングタワー落として2連勝。いいよ、延長タイムに行かなかったのはでかい。オッケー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 。ちょっと待って、すでに気持ち悪いぞ。飲み物オッケーにしてれば よかったかな。ちょっと若干不安なムーブではある。ちょっと頑張ります。オッケー、ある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 。今まだ無敗です。無敗で3連勝かな。無敗で3連勝していく。あるぞ。オッケー、でもね、すでにもう撮影時間20分いってんすよ。20分いってんすけど、今から9連勝したとしても、多分最低30分くらいかかるんですよね。だから50分は入り続けることになる。これ45度にしたらちょっと失敗だ。でもガチ、今暑すぎる、普通に。もう足が多分今、はい。あ、まだシワシワではない。ちょっとなんか、ふにゃふにゃになってきてるけど、まだシワシワではない日記ですね。で、このマッチング時間なんですよね。この、1勝とか2勝の時は割とすぐマッチングするんですけど、上に行けば行くほど、もう10勝とかになると、マッチング時間にも時間かかるんで、そう、それもあるんですよね。マッチング時間中も入り続けないといけないから、なるべく早くマッチングしてほしいとなる。ちょっと4連勝、頑張ります。やばいやばいやばい、これやばいぞ。ちょっと待って、やばい、完全に流れが悪い。うわーマジか。しゃー、キングと HP 残り16。こういうこと、こういうこと。これは捨てがぶっ刺さった。よし、これはでかい。これはでかい。待って、これ俺2時間とか無理かもしんねえ。5時間とかなったら俺もう、命の問題がかかる、これ。多分1時間でもこれ相当きついっすね。脳はさ、こっちに集中してるわけじゃん。このゲームに集中してて、体めちゃくちゃ熱いっていう状態だから、いろいろなんかおかしくなってると思う。脳と体のあれが合ってないから、そうなんですよね。だからちょっと、いいよ、でもいい感じである。激戦をリプレイ。今の勝てたのマジでかい。これ後半に絶対響いてきますね。よし、あるぞ、ワンチャンあるぞ。しゃーしゃー、負けられないという思いは今この地球上の誰よりも強い。俺の体調がかかってるからね。体調面だよ。そりゃだって皮膚とかもさ、しばしばになっちゃうわけだから、オッケー。この1時間は俺誰でも負けたくないって気持ちが強いんじゃないかなと思います。あ、でも、そっか、陸上とかで10秒、100メートル走とかで、10秒の人とかには負けるかもしんない。ちょっとわかんないけど。そう、それぐらいの負けたくないって思いは、今この数分間は強いかもしんないです。いい感じのペースである、オッケー。勝ちます、絶対勝ちます。6連勝だよよよよ、ポーン。調子乗った、やばい、気持ち悪い、気持ち悪い。マッチング遅いし、焦って。さあ7連勝に向けて頑張ります。あるぞあるぞ。今すでに撮影から30分経過してます。はい、まだいける、まだ耐えれるけど、ぶっちゃけちょっと きつくはなってきた。結構実はこれ笑顔ですけど、きついです。結構きつい状況である。頑張ります。やらかした、マジでやらかした。
うわ、マイティーディガー。うわ、そうだよな。そりゃこっち来るよな、マイティーディガー。うーわ。いや。うわー、マジか、今のいっぱいデカすぎる。絶対に勝てた試合だった。うわ、やらかし、うわ、やらかした。あー、マジか。うわー。ショックがでけえ。ちょっとやばいっすね、これ。嫌な予感がしてきたぞ、ちょっと。うわー、切り替えます。てか、マッチングが遅い。マッチングが遅い。うわー、マジか。しゃー、1分半で試合決め切っていく。オッケー。このキングタワーを追って、時間を短縮していく形。完璧すぎる。よし、あと5勝。現在撮影時間35分回っております。まああと5勝分あるんで、まあ大体あと20分くらいかかるんですよね。だからやっぱ1時間かかるよな。一周すんのに大体グラシャで1時間がかかるんで。やばい。これでもし11勝とかで負けてみ、メンタル崩壊するで、マジで。しかもマッチング時間とかも遅くなってくるんで、ガチでこんな感じで。多分1分か2分くらい回されるんですよね。上位に行けば行くほど。だからちょっとやばい。もうこの汗もやばいしね。ちょだいぶ足もさ、はい。これちょっとさっきよりもシワシワになってきたでしょ。いやー、やばいな、ちょっと。集中の効果発動します。マッチングが遅い。全然マッチングせえへんや、マジか。マッチングに2分かかりました。2分はやばいっしょ。マジか、もうちょっと、やばい、気持ち悪いっす、ちょっと。若干トイレにも行きたいし、バチクソ喉乾いたし、ガチやばい、ちょっとこれ実は寝起きで撮ってんすよ。寝起きで撮ってるから、ガチで喉乾いたやばい。もっと水分取っときゃよかった。その後悔はあるんですけど、まあ、なんとかグラチャで一周目で終えれば、なんとか耐えれるから、マジで集中します。じゃあ、オッケー、オッケー、オッケー。この勝利はでかい。よし、あと4勝まで来ました。オッケー。最短で、あとまあ15分くらいで終わるんで、これならなんとか体調も大丈夫そう、オッケー。ここで負けたらほんとメンタル崩壊する。ガチで勝ちます。シャー !9 勝目 !9 勝目 !OK! OK! これあるぞ、これ、あと3勝まで来ました。あー、これでかい、これ勝ったらでかい。やべ、気持ち悪い。うわ。めまい来てる、めまい来てる、やばい。OK! あと3勝なんで。もうここまで来たらもう少年で戦うしかない。もう結構きついっす、ぶっちゃけ。結構きついけど、ここまで来たらやりきるしかない。いやー、まだここで振り出しに戻されたらガチやべえって。ガチメンタル崩壊するわ。マッチングが遅い。1分か2分待ってます。え、だからすごくない？普通に。3年ぶりの動画ではね、3年ぶりのグラチャルで、普通に9勝1敗すごくない？ワンチャン一発で12勝いったら、ちょっと、ブランクがあって、これなかなかすごいんじゃないかなと、自分で言っちゃうんですけど。てか、早くマッチングしてくれ。頼む。やばい、もうちょっと限界に近いっすね。ナイトが限界する、突破するんじゃなくて、俺が限界突破してしまう。シャーシャー !10 勝目 !OK! OK! あと2勝あと2勝まで来ました。撮影時間50分超えております。はい。OK!OK!
あと2勝まで来た。これならいける。頑張ります。今ですね、多分ずっと観戦1ボタンついてて、応援してくださってるね、方がいると思うんですけど、これおそらくキヨキヨさんでした。キヨキヨさんがずっと紙吹雪とスタンプで観戦してくれて、応援してくださってます。はい。ありがたいですね。はい。ちょっと頑張ります。この応援を糧にして頑張っていきたい。さあ、ここ行ったボンボですね。行ったボンボ行って。北極いよいよいよ。いい流れである。いやー、過酷だ。この企画は過酷だ。何が過酷かっていうと、これ、もし、負けた場合ですよ。こっから2連敗した場合、マジでやばいことになりますから、こっからまた1時間追加というか、振り出しに戻るんで、エンドレス状態になるんですよね。だから、いい感じだよ。さあ、ここで一気に指定をかまして、ウォールブレイカーはね、さっきもウォールブレイカーだったんですけど、さ、かなりウォールブレイカーが多い状況でありますが、いや、絶対に勝つ。この試合だけは、負けてはいけない戦いがある。オッケーオッケーオッケー。これしっかりと、トルネーリングで、ロケットホースちゃんを近づけたかったが、ロケホースちゃんはこっち来ない。ちょっとまずいムーブであります。いや、でも入ってるな。入ってはいる。入ってはいるんで、まあまあ、いいムーブである。これしっかりと追加しちゃって、スケドルちゃん追加しつつ、さあいいよ。このスケドルちゃんがちょこっとダメージを与えてほしいところではあるが、さあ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 、いいんじゃないですか。いいんじゃないですか。まあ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 、一旦、いやでも右のタワー削られちゃってるんで、ちょっと嫌な部分である。待って、ここで負けたらマジ終わりよ。マジメンタル崩壊してメンタルブレイク来るんで、絶対に勝つ。絶対に勝つ。はい。ちょっと、動画復帰シリーズの中で一番今緊張しております。一番緊張した試合かもしんない。うん。で、ライトちゃん出して、このマイキーディガーをしっかりリセットしていく流れを作っていきながら、さあ相手はなんだこのグッドゲーム宣言は。何のグッドゲーム宣言かちょっとわかんない。さあ、ここで来てしまう。ドリバビしっかり流しつつ、まあこれはゴレちゃん落とし切ったでしょ。いいよ。オッケーオッケーオッケー。なんとか1時効果に持っていきながら、ここで逆再展開をしていく。逆再展開をしていって、これ、でかいですね。限界突破ナイトが回ってきてるのが非常にでかいです。でかい状況ではあるが、さあ、ここで2発入ってしまう。入ってしまいますが、まだ大丈夫。いけるぞ。俺は絶対に勝つ。絶対に俺は勝つ。残り1400ダメージ削るだけだけなんで。さあ、簡単な話であるぞ。おい、いつもの俺なら勝てる。いつもの俺なら、勝てる流れを作り上げ。いつもの俺なら、勝てる流れ作り上げ。耐え切って、耐え切って。さあさあこれはでかい。これ、来ました皆さん。なんと、11勝いっぱい待って、落ち着こう、落ち着こう。だってこの企画、めちゃくちゃ過酷です。はい。どんなぐらい過酷かっていうのは皆さんもやってみて。YouTube なしでやったら、結構やばいかもしれないけど、皆さんもぜひこの過酷さをね、味わいたい人は、ぜひ皆さんもやってみてください。いや、ガチで過酷です。はい。僕ね、1年半前、そのメンタルがちょっとぶっ壊れた時期があったんですよ。まあ、この空白の3年間、常にまあメンタルがぶっ壊れていたわけなんですけど、1年半前が特にぶっ壊れてて、まあ、そのどんなぐらいメンタルを崩してたかっていうと、もう本当にもう自分で死を考えちゃうぐらい、もう自分で死を選んじゃうぐらい、本当もう冗談とかじゃ、なくて、本気で、その自分で、死のうとしたりした時期もあって、それがまあ1年前とか1年半前がピークなんですけど、いやもう本当にあの時は、僕今精神科とかにもちょっと通院してるんですけど、精神科の病棟にも入院する時期とかもあったし、いやまあ本当に、
辛かった時期を乗り越えて今こうしてねまた動画を撮れているっていうことが僕の中では結構奇跡なんですよ。本当にねその周りの力とかももちろんあったんですけど、なんといってもこの YouTube を再開できてるっていうのはキヨキヨさんの力が大きくて、実は1ヶ月前ぐらいに1年半ぶりにちょっとキヨキヨさんとね、再会というか再会しまして、そこでね、YouTube だけではなく、人生のね、いろんなアドバイスをもらったり、話を聞いてくださりしたりして、本当にね、自分自身助けられたっていう思いが強くて、だから本当、この動画見てくださってるかわかんないですけど、キヨキヨさん本当にありがとうございます。心からね、感謝してます。本当にもう、キヨキヨさんがいなかったら、本当に何回俺がキヨキヨさんに救われるんだっていう話なんですけどね。過去に僕は結構いろんな失敗をしてきてるんですよ。今考えたら、なんでね、あんなことをしてしまったんだろうっていう、感じのことをいっぱいしてきたし、めちゃくちゃ後悔してきたからこそ、そして、一番辛い時期を乗り越えたからこそ、その経験があったからこそ、今に繋がってるというか、もちろんね、もう本当になんでしてしまったんだって後悔はあるんだけど、その経験があったからこそ今に繋がってることもあるかもしんないから、そうですね。そんな感じで、はい。今、そういう風に思ってますね。だから、本当に視聴者さんにね、面白いと思ってもらえる、元気になってもらえる動画を作りたいっていうのが、この復帰してから、今までもそうだったんだけど、復帰してからは、そういう思いが、より一倍強くなったんで、こういうね、この過酷な企画とかで、一人でも多くの視聴者さんが、こうチャンネルにも時間を使ってくださってるわけなんで、そう、だからやっぱり貴重な時間をね、使ってくださってるからこそ、やっぱり面白い動画をね、届けたいっていうのが、僕自身あるんでね。ぜひ面白いなって思っていただいた方はね、ぜひとも高評価ボタンとか押してくださると、本当に嬉しいですね、はい。いつも見てくださって本当にありがとうございます。そしてチャンネル登録も、ぜひ、よろしくお願いしますということで、さあ、ラビハンド。さあ、ラビハンド来てしまいましたが、このマイキーではちょっときつめではあるが、ライルちゃんいるんでね、逆サイとか行っちゃうかな、多分これ。逆サイ行きますね、多分これは。さ、逆サイに行ってしまった。これ、スケドラちゃんで対応して、いいよ。さ、このライドラちゃん結構相手きついと思うんだよね、地味に。このライドラちゃんのミリ残りがガチででかくて、これは非常にでかい流れ。ライドラでかすぎる。ライドラガチ、でもちょっと今このナイトに、タゲ取りたかったんですけど、それはちょっと失敗してしまったが、しかし大丈夫。あるよあるよ、エレキスアドバンテージバカ取れてるからね。絶対にクリアする。撮影時間今、1時間回りました。ちょうど今1時間回ったんで。いや、絶対勝つ。この一戦だけはガチで負けられない。本気で負けられない戦いが、ここにもある。よろしくお願いします。相手のスペルが嫌な雨なんで、ちょっと早めにちょっと、スゲダラちゃんとか出して様子見しつつ、さあ、ウェイト。ウェイトはミニッツなんですけど、それ。さあ、ウェイトはミニッツ状態なんですけど、これ、ライドラちゃんだけでも応援しつつ、ちょっと待って。なんか、いつも俺のプレイができてない気がするんだが、いつもはなんか俺のプレイができてない気がするんだが、大丈夫か？結構削られてるな。ちょっと待って、まずい。でも、エリクサードバンテージ取れてるから。エリクサードバンテージ取れてるから、落ち着いて。絶対勝つよ、俺。負けられない戦いが、ここにある。まずい。
わ、いつもの俺のプレイができなかった。緊張したかな。なんか全然捨てれなかったし。うわ、これ負けたらガチやばいよ。11勝2敗で負けるのはガチでこの1時間を無駄にすることになるから。うわ、ガチでやばい。いやー、今の絶対勝たない。ラバだし相手。相性良かったはずなんで。うわ、もう最悪だ。うわ、俺なんで負けた今。ガチか。うわー、メンタル来た。ちょっとやばい。切り替えます。絶対に勝たなければならない。ちょっと待って、やばくないそれ。うわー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 。まずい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 。オッケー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 よ。あるよ。絶対負けない。負けられない。絶対に勝つ。俺は、ここで決める。ここで負けたらメンタル崩壊。ここで負けたらガチのメンタル崩壊。冗談とかじゃなくてガチ。いいよ。あるよ。いいムーブだよ。いいムーブだよ。勝てるよ、この試合。落ち着けば。勝てるよ。さあ、そして限界突破ナイトが回ってくる形。めちゃくちゃいい流れ。めちゃくちゃいい。行ってくれ行ってくれ、俺の魂のゴール、俺の魂がこもったゴールナイト、ゴールナイト、ゴールナイトの一発、ゴールの一発、しゃーしゃー、きたーしゃー、助かった助かった。やべえ、今の負けたらガチで俺めっちゃでおかしかけど。グラチャレ、3年ぶりのグラチャレ12勝するまで風呂から上がれません。無事、達成できました。いや、よかった。ここでまた振り出しに戻ったらさ、ガチやばいって。いや、よかった。はい、ということで、無事に、まあ、なんとか体調、ちょっと手足痺れてたり、ちょっと足もね、はい、しわしわになっちゃったりしてんすけど、無事になんとか生還できました。はい、さあ最後にこちらのグラチャレ12勝宝箱を引きながら、待って、グラチャレ12勝したのは逆に3年ぶりっす3年ぶりにグラチャレ12勝できました。いやー、よかった。待って、こっから1時間追加とかになったらやばい。ちょっと待って、この企画正直ね、ぶっ飛んどるわ自らやってぶっ飛んでるっていうのは本当に、ナイト美味しい。いや、マジナイトの限界突破とかもして、ちょっとマルチとか使っていきたいですね。はい。ということで、無事に風呂から上がりません企画、達成できたということで、はい。これは高評価間違いなしでしょ。
いやー、その前のね、なんだっけ、鉄棒にぶら下がった時間しか戦えないロワイヤル、帰れないロワイヤルっていうのあったんですけど、それも結構好評で、なんかこういうなんか、終わりませんシリーズ、なんかエンターテインメント企画、結構自分自身も好きなんでね、これからも撮れていけたらなというふうに思ってます。いやー、やばすぎる。ふぅ、達成。あ、手が震えてます。やばい、手めっちゃ痺れとる。うわ、最高すぎる。やりきった。やりきました。では、撮影時間。1時間10分。風呂から上がります。いや、ずっとこの体勢だったんで、ちょっとやばい。うわぁ、マジ喉乾いたんで、飲み物を一旦飲んでこようと思います。うわぁ、やばい。1時間ぶりに出れます。いきます。うわぁ、はい、ということで、風呂から上がりました。手足が痺れてます。やばすぎます。いやー、辛かったら、ぜひとも、高評価、そしてチャンネル登録、よろしくお願いします。それでは、デブロ、バイバイ。あー、やりきったか、やったぜ、よっしゃー。